こんにちは、しげちゃんです。久々の、ライブ、ライドになります。お願いします。今日は、梅雨の晴れ間っていうことで、せっかく晴れたので、ちょっと、近所を走ってこようかなということで、マイコースの勝尾寺へ行こうかと、近くまで来ました。そうですね。ちょっと昨日仕事が長かったのと、きつかったんで、あまり気分は乗んないですけど、ポタライトでまたいつものごとく、走ってみようかなと思います。さっきまでは結構日も照ってて、梅雨の晴れ間ってことで結構気温も30度ぐらいまで上がったんですけど、今ちょっと日陰になって日も陰ってきたんで、ちょっと下がったかなと思います。ってことでポタポタ行きますんでお願いします。今日は知ってる人はもう見たら分かるけどますけど、また志橋の方から、登っていこうかなと思います。ちょっと今日は日曜なんで車も多いし、自転車で来てる人も当然多いし、ちょっと走りづらいかもしれないです。本当はもっと1時間前とか2時間前ぐらいに来てたんです。一回ここまで来てたんですけど、フロントのタイヤのトラブルで急遽タイヤ交換入りましたんで、もう今3時半からちょっと登っていこうかなと思います。登る前でさっきタイヤ不調気づいてよかったと思います。ひょっとしてバーストしてたかも。
じゃあヒルクライムスタートです。たっぷり食べました。焦った。通行止めって書いてあったけど大型車になってた。登ってるから暑いけど、山は涼しいですね。やっぱ消防車が上がってくる。消防車、救急車が。こちらなかなか梅雨明けが遅いですね。今開ければ例年なんかな。でもまだもうちょっと続くって言ってるんで、例年より長雨みたいで大雨だし、
さっきタイヤトラブルって言いましたけど、前フロントタイヤ交換した時に予備のタイヤに交換したんですけど、そのタイヤドルバッグに入れた、予備でいつも積んでてサドルバッグに入れてたんですけど、もうサイドのラバーがもう擦れて楽でなってたんで、もう中の繊維が見えてて危なかったんですけど、いずれ来るかなと思ってたら今日来ました。途中で走ってたらゴトンゴトンって言うんで、よく見たら部分的に膨らんでて、今にもパンクしそうでバーストしそうやったんで、ほんと登る前でよかったです。登る前とか下り前で、下ってたら死んでたかもなかなか長雨で、休みと天気の晴れの日が合わなくて、最近はズイフトばっかりしてたけど今日はやっと晴れてくれて、休みに久しぶりに走りに来れて、やっぱ外走らないと面白くないですね、自転車って。7%の今7%登ってますけど、結構きついもんね。足甘い。今日は後でちょっと動画で映しますけど、今日ニュージャージーなんですよね、上下。今年買っちゃいました。ちょっと去年秋口に落車しちゃって、鎖骨折っちゃって、
ジャージボロボロになっちゃったんで、またウィーグルで安いのを買っちゃいました。安いので言ったってノースウェーブ買って、一応メイドインイタリーかな、なんで、メーカーもんで着た感じ結構いいですよね。上はそれほど大したあれはないですけど、下がパッドがいいし、フィットがいいですね。で、袖口も変なシリコンじゃないし、上は結構格安で買えたんですけどね、ちょっと下がなかなかなくて、カラーがなくて、だいたい黒が多いんですけど、黒は嫌だなと思って、上に合わせてネイビーにしようかなって探してたんですけど、一応あったんで、サイズもあったし、知ってる人は知ってるかもしれませんけど、自分ジャイアント乗ってて、ジャイアント好きなんで、ジャイアントのジャージでもいいかなと思ってたんですけどね。ちょっとチームキットは毎年コロコロ変わるんで、どうかなと思って。チームキット以外のやつをするか、他のウェアメーカーのやつにするか考えてて、ウィーグル見てたんですけど、でウィーグルにしました。半分ぐらい来ました。
到着しました。かつおじです。だるまさんを掘り込みに埋めてますね。かわいい。曇ってきたんで、ちょっと走りやすかったです。ちょっと休憩して下ります。じゃあ下ります。涼しい。
ファミリーマートまで戻ってきました。夏はい、お疲れ様でした。カツオジ一本登ってきました。全然足動きませんでした。とりあえず登ってきたかなっていう感じです。あんまりいつもの動画と変わんないですけど、次の休みとか梅雨明けたらちょっとロングライドして、行ったことないところ行ってみたいなと思ってます。とりあえず今日の動画はこれぐらいで、今日は短かったですけど終わりにしたいと思います。ではしげちゃんでした。またの動画お願いします。バイバーイ。